はいはい、おすすめフレーバーのナリーです。よろしくお願いします。前回大好評だったこよりくしゃみ対決みたいな動画をやったと思うんですけど、今回はエキシビジョン的なやつです。なんかコメント欄で私単体のこよりくしゃみを見たいって言ってくださった方がいらっしゃるので、そのリクエストに応えたいと思います。3分間で私ナリが何回くしゃみが出るか挑戦します。おーいスタート。3分間チャレンジしました。はい、こんな感じでした。見てくれてありがとうございました。ぜひぜひチャンネル登録お願いします。Twitter のフォローもお願いします。バイバーイ。バイバイ。